アルコールは 今も決めている。なんだったら今、2杯目が終わった。さすがにウイスキーロック2杯では言わないからな。あ、ウイスキーの思い出した。今のうちにとこ。いや、ベルさんにいただいたブランデーが死ぬほどうまかった。びっくりした。3D 祝いにいただいたんですけど、しかもいいやつ。バーボンあんま飲まないんだけどね。びっくりした。気がついたらだって、梅っつって、半分ぐらい飲みかけたもん。焦った。やばいっつって、そんなにこれいっぺんに飲むもんじゃないと思って。名前なんだっけ？名前なんだっけ？なんとかゴールドだった気がする。ブラントンゴールドか。めちゃくちゃうまかったし、まず容器がマジおしゃれ。めちゃくちゃ美味しいし、見た目もめっちゃいいし、見た目かっこいいからね。あ、これ度数50あるんだ。え、度数50あんの？やるじゃん。もうなんかね、ウイスキーずっと飲んでるとね、ウイスキー、40度のお酒をね、上飲するとね、40度程度でね、口の中辛くならないからさ、きついお酒飲むとなんか喉が焼ける感じするんですけど、40度程度だともう最近喉の焼ける感じがなくて、こないだ久しぶりに60度のお酒を飲んだ結果、久しぶりに、はぁってなって、これだよな、これってなって、あ、やっぱ僕は酒飲みですって。改めて自覚しました。